皆さんこんにちは。今日もフィリピンパラワン島プエルトプリンセサの自宅からお送りしています。ここはね、アズマイラですね。狭い庭ですけど、庭の一部に置いてるクボと言われてるね、こう竹でできたアズマイラの中からいつもお送りしてます。で、今日はですね、8月5日、2022年8月5日の金曜日なんですけれども、今朝公開した動画で1億円を、なんていうかな、貢いだ男ってタイトルだったかな。ちょっとね、ここら辺に出しますけど、そのね、動画をご覧になって、まあ、いろんなね、コメントいただきました。飯島さんってね、なかなか愉快で豪快な人なんで、で、一つね、メールで、僕はこんな風に思うっていうね、その飯島さんに対して、それからまあ、移住してる人たちに対してかな、のメールがあったんでね、一つご紹介していきます。ちょっと読んでいきますね。誠さん、こんにちは。いつも楽しく動画を拝見しております。今朝の飯島さんとのプールサイドでの動画を見ました。飯島さん、すごく豪快で面白い人ですね。しかし一つ、私の感じたことを言わせてください。簡単に言ってしまうと、お金を湯水のごとく使って女性たちにやられてしまっているおじいさんとも感じます。散々、家を買い、ホテルを買い、今現在は狭いサリサリの2階で寝ているということでしょうか。まあ、稼げるから、楽しいから、それで良いのでしょうね。本人が良ければそれで良いのでしょうが、やはり言葉もできて、多少なりとも先を考えて、堅実に過ごされる、または堅実に移住されるのが良いかと思います。言葉ができなくても快適に過ごしているとのことですが、やはり何か必要な時には、周りの日本人、誠さんも含めてが、飯島さんに手を貸していることだと思います。動画内でもおっしゃっておられましたが、人生は一度きり。確かにそうだと思います。飯島さんに影響を受けて何も考えずに移住などを考える方が出てこないといいと思っております。やはりフィリピンで長期の滞在または移住などを考える場合、言葉、資金などを含めて十分な準備をされてから行かれるのが良いと思い、ここにメールを送らせていただきます。これからも頑張ってください。というね、メールをいただきました。確かにね、普通の考えでいけばね、その飯島さんのフィリピンへの関わり方ってね、まあいろいろ感じる方ね、いるでしょうね。動画のコメントではね、面白いとかね、豪快な人だとかいただきましたけども、こういうふうにね、感じる方もいると思います。まあ確かにね、お金使って女性にやられてしまって、まあ1億やられちゃったわけで、外れてはないんですけれども、なんていうのか、やっぱり飯島さんもね、そのお相手の喜ぶ顔を見たいっていうの。だから、なんていうのかな、断れないっていう部分もあるんでしょうね。ホテル買った、うち何軒も買った、車買った、いいんじゃないですか。できるんだから。そこまで僕できるかって言ったらできないですから。稼げるからそれで良いのでしょうねって書いてあるけどね。まあお金でね、女性たちにやられちゃってる。女性たちにって言うけど、その、カビテのうち2軒だとか、ホテルだとかね、パラワンのホテルね、それから、こっちに建てた一戸建てですとか、車だ、バイクだって、全部一人の女性ですからね。まあ、うまい。うまかったのかな。で、飯島さんもね、繋ぎ止めておくこともうまかったわけで、その間飯島さんが、楽しめたわけですよね。で、いいんじゃないの？だから飯島さんそれで楽しめて、今も笑って暮らしてるわけで。まあね、言葉もできて多少なりとも先を考えて、堅実に過ごされる、または堅実に移住されるのが良いと思います。堅実ね。日本人イコール堅実とかね。先を心配とか出てきますけれども、あんまりなんか心配しすぎても、ね、なんか今縮こまってっていうのもどうかな。
人生一度きりなんて言ってましたけどね、本当に一回きりで、いつぽっくりいっちゃうかわかんないでしょ。で、だからってね、こう、刹那的に今だけを生きるみたいなのがいいって言ってるわけじゃないですよ、もちろん。ただね、あんまりこの、守りって入るのもあれかな。フィリピン人のこの持ってるこの性格と日本人、普通のね、日本人ってこう全く違うわけじゃないですか。アメリカ人なんかね、どっちかといえばちょっとフィリピン人寄りかもしれないですよね。だからなんかあればのローンで平気で買っちゃうと、いい例があるじゃないですか。2008年に崩壊したサブプライムローンなんて、低所得者向けのね、住宅ローンとか。え、何？俺金ないけど買えんの？買っちゃう。年々支払いが上がっていく。そんなこと考えてないんですよね。それと同じ。フィリピン人も金あったら全部使っちゃう。だローンでね、金利とか考えないというか、まあ計算できないっていうのもあるだろうけれども、月々何3000ペソでバイク買えるの？買っちゃう。3ヶ月後払えないってバイク取り上げられちゃうとかね。もうこれよくあるんだけれども、まあ、ちょっとフィリピン人とのね、比較してもしょうがないか。まあ、僕ら日本人だからね、普通に考えれば、日本人、堅実、正しいっていうふうな答えになるんだろうけれども、でも、なんだろうな、あんまりガチガチに心配しすぎても、どうだろうな。僕もよく言われますよ。もうちょっと先心配すればとかね、お金貯めときなさいとかよく言われるけれども、でもなんかね、今、入ってくるの結構ほとんど使ってるんだけど、ちょっとずつ貯めてってますけどね。実はね。でもほんのちょっとずつ笑われちゃうぐらい。なんかね、この使うのをやめると、入ってくるのも止まっちゃうような気するんですよ。こう自分が使うから入ってくる。出てくるものを止めちゃうと、なんか入ってくるものが入ってこなくなっちゃうんじゃないかなとかね。そんな甘いもんじゃないって。まあ、それはわかんないですよ。ただ必要になればね、動きます。多分、飯島さんもそんな感じかな。まあ確かにそうです。動画の中で言ってたようにね、いろいろ、例えば、最低必要限のね、言葉はちゃんとできるだとか、そういうのが必要です。まあ確かに、飯島さんでもなんかの手続きとか、例えば飛行機のチケット買うですか、なんとかっていうと、できないです。でもね、周りのね、仲間が手を貸す僕だとか、山口氏なんかもね、英語もわかるんで、だから、当たり前にやるわけですよ。なんで？仲間だから。やるわけです。いいじゃないですか、それで。なんで、じゃあ、いいよ、みんなやるのかって言ったら、やっぱり好かれてるからじゃないですか。そこら辺が大きいと思う。だから性格的に嫌われる人だったらね、ちょっとこれやってくんないとかね、どこどこ連れてってくんない？いや、俺忙しいよ。これなりますよ。だからやっぱりね、その性格的なもんって大きいと思う。ただそういう周りに仲間がいない、何にもない、俺は友達もできないっていう人はもうバッチリね、資金もちゃんと確保し、英語なりタガログ語なりをちゃんと習得して、俺は一人でもやってくるぜっていうふうに来るのが、これはベストです。ただね、仲間いないって寂しいですよ。それでも大丈夫って人もたくさんいるかもしれないけれども、これは仲間いた方が楽しい。これは言い切っちゃう。僕の場合ね、こうやってね、楽しく暮らしてます。いいじゃないですか。女性にね、お金やられてるって。だってもうじじいなんだもん。自分より若いことね。飯島さんの彼女、まあもうね、50になるわけだけれども、でも、クリアベラ22歳も若いわけじゃないですか。いいんですよ。やりたいように生きる。楽しく生きる。人生一度きり。結構僕もね、同じなんですけどね、やりたいことをやってます。ちょっとね、こんなメールがね、引っかかる部分があったんで、今日読んでしまいましたけれども、飯島さん、今日かな？明日かな？明日あたり帰ってくるのかな？エルニーニョから。また帰ってきたらね、なんか、多分ドタバタとかね、騒動が、まあ、どっかに行くと必ずね、待ち受けてるんで、こんな面白い話でも聞けたらなぁ、なんて思ってます。はい、今日この辺で失礼します。8月5日、寝起きのね、マリアの目。ほんとまつげ、こんなんなってんだよ。なんかね、白子のりくっつけたみたいな眉毛が、
It's gonna fade soon. Ah, your eyebrow. Yeah.白子のりすぐ剥げちゃいそうだよな。これで満足なんだね。うん。落ち着かないで。